後打竜勝し、日本の国会議員が表現の自由の逸脱と騒ぐのには驚く、がネットで話題。内容はこちら。門田竜勝氏が小西議員に苦言を呈したようです。では、門田竜勝氏の発言を見ていきましょう。門田竜勝。日本には、韓国批判はヘイト、日本侮蔑は表現の自由という奇怪な二重基準がある。韓国の権威ある学会の論文と、これを報じた中央日報を元にした論評記事を、日本の国会議員が、表現の自由の逸脱と騒ぐのには驚く。韓国にいるほどおもねりたいのだろう。早く韓国に行くことをお勧めする。政治家の言論統制。こんなことが許されていいのでしょうか。では次に、ネットユーザーの声の一部をご紹介いたします。まずはこちら。こんなレベルで国会議員になれるだとびっくりしましたよ。ヘイト基準不明すぎる。小西洋之は、天皇陛下のご神栄を燃やす作品についてはどうお考えなのでしょうか。ぜひ見解を聞きたいものです。次はこちら。番組を見て思ったのは、小西なんていらないでした。小西なんていらない。あれを見てしまうと、そう思っちゃいますよね。国民も敵なんていらないでもいいかもしれませんね。次はこちら。見ました。すごい上から目線で、まさに唾飛ばしながら叫んでましたね。門田さん、冷静に反論されてました。本当に国会議員なんですかね、この人。話を遮られても辛抱強く待って、反論しようとしたらまた遮られて、本当にお疲れ様でした。ゆるパンダも拝見しましたが、人が喋っているのに上から被せてくるあの喋り方。都合が悪いから、門田さんに喋らせないよう、上から被せまくっていたのではないのですか。次はこちら。すでに亡命して国内にいないはずの人なんですけどね。亡命すると言っていたのも遥か前。亡命まだしないんですかね。有言実行ができない政治家なんて誰も信用しませんよ。国民をバカにしてるのですか。次はこちら。小西は門田さんに完全に論破されてたのに、論点ずらして逃げてましたね。論点ずらしはかの国のお家芸です。まさか、小西さん。次はこちら。さすがは国民の敵の小西ですね。門田先生を見下した目で見ながら、韓国用語に走る姿は、見ていて不快になりました。多くの日本国民が不快に感じたと思います。日本の国会議員が必死に韓国用語、言論統制。小西洋之は、どこの国の政治家なのですか？日本の政治家だというのであれば、天皇陛下のご神栄を燃やす作品について怒ってみせてください。最後はこちら。無日で、どれだけ日本国民が嫌な思いを抱いているか考えない議員たち。言われなき中傷、先人たちの思いに感謝できない議員には、基本的なものが欠けていて腹立たしさしかない。日本侮辱には声を上げず沈黙し、韓国なんていらない特集記事にはギャーギャー騒ぐ野党。これで日本の政治家をやっているのですからね。どう考えてもおかしいでしょ。結論。日本には多くの工作員が紛れ込んでいるという情報もあります。誰が工作員なのかはわかりませんが、このまま日韓関係がさらに悪化し、どうしようもなくなった時、工作員が浮き彫りになるかもしれません。そしてその時は、そう遠くないかもしれません。ご視聴いただき誠にありがとうございました。まだチャンネル登録がお済みでない方がいらっしゃいましたら、チャンネル登録していただけますと、今後のチャンネル運営継続と、質向上のための励みになります。ぜひ、この機会に、チャンネル登録のほど、どうぞよろしくお願いいたします。